はぁ、疲れちゃったわね。うーん、と今日のお題は、変わりなし。そうねー、毎回そうだわ。はぁ、巫女としてこの神社を支えているわけだけど、なかなかというか、お賽銭箱もすっからかんなのよね。誰でもいいから参拝客が来てほしい。それだけでいいのに。ああ、詰まるところも詰まった。お賽銭箱にお金がなければ私の食べる食材も電気代もガス代もないのよねー。こうなったら一層のこと働こうかなー。でも重労働は嫌だなー。ああ、どの道仕事しても私にはまだまだというか苦労が計り知れないのかもしれない。しかし、お賽銭箱が空っぽ。そうよね。さっきも言った。お賽銭箱の中身が空っぽ。空っぽといえば空っぽだけど、1円たりとも残ってない。これはおかしいわ。いくら参拝客が少なくともたまに空んと誰かが入れてくれていたのはわかるわ。たまにでさえ1円たりともないなんてありえないんですけど。これはわかるわ。この神社に来た悪い泥棒のせいね。まったく私が目を通さないところでお賽銭箱に目をつけたか。しかしやってくれたわね。私の愛しのお賽銭箱を盗むなんてこの私をブチギレさせたことよ。この私をブチギレさせたことを後悔させてやるー。霊夢、行きまーす。はははは、やっぱり面白いな。この漫画はよー。ちょんまげがちょんまげー。ブワハワハワ、アワハワハワ。ああ、くっそー面白いのに人気がないのはもったいないよな。なんなら私が好きな漫画ランキングでは5734位の漫画なんだぞ。こんな漫画を知らないとはなかなかだぜ。マリサー、あんたでしょ。私のお賽銭箱を盗んだのは。いよー、霊夢。おいおい、まだ夜も明けていないぜ。それに私も夜なべして読書タイムしとるんだ。用があるんならその前に呼び鈴を押してくれよん。常識が鳴ってないぜ、やれやれ。そんなことはいい。もうわかってんだから、私のお賽銭箱を盗んだのはやっぱりあんたでしょ。は？盗んだー。この天才盗っ人で有名かもしれないマリサ様が盗みに働くなどありえぬでしょ。たくとぼけたこと言うなよ。そのダサい肩書きで泥棒してます言ってるやないけ。とにかく、あんたがよく高魔館に泥棒しに行くことはよく聞いているし知っているわ。盗み癖の悪いあんたしかいないでしょうが。とにかく返しなさい。ちょま、待ってくれよ。お賽銭箱など知らん。第一、私がお前の神社に行って賽銭箱を盗むか。私は泥棒じゃないよ。まだしらばっくれるつもり。許さないわよ。仮にあんたが本当に持っていた場合はどうなるかわかってんでしょうね。なんだよ。分が合わないやつだ。本当に持っているわけないだろう。ほら、何もない。たく、私を疑う前には自分のところを確認してみろい。むむむ。本当にマリサが持ってないのね。わかったわ。まあ、泥棒でも変態でもなけりゃ、やりやすい相手だったけどね。じゃあね。少し綺麗だぞ。はぁ、今日はマリサも来ないから平和で過ごせる。やっぱりマリサに自分の映画の別荘だの言われるとなんだか住みづらくなるからね。こうやってゆったり過ごせるのは本当にいいよね。そしてお茶をすすりながら陽気な時間を過ごしていく。実に日本人らしい過ごし方よのー。ちょいと失礼するわね。小石、あなたは私のお賽銭箱を盗んだりしてないわよね。あら、それはゆとりがございますね。霊夢さん、私はお賽銭箱を取ったりするなんてしませんよ。もしかしたらあの黄色バナナメが取ったんかと。リサマーは取ってないらしいわよ。小石も知らないかしら。あれがないと私も生活が大変なのよ。小石は楽にできるでしょうが、私は違うのよ。ほうほう。つまり霊夢さんは貧乏神ですね。それはそれは良かったじゃないですか、やだ。よくない?人の不幸を笑うなんて最低ね。って、そんなことはどうでもいいのよ。小石もお願いだけど賽銭箱を探してほしいのよ。期限はないけどとにかく早めにお願いね。はぁ、わかりましたよ。しかし霊夢さんの神社に盗みを働くなんておっかないことですね。これはなんかの異変の前触
とかじゃないですか。それはそれは恐ろしい。霊夢さん、これは十分と警戒しておくべきですよ。そうね。今まで監視が緩かったし、まさかお賽銭箱を取る不届き者が青空横丁にいたなんて。ああ、無事であってほしいのよねー。おい、小石、小石。起きろ起きろ。朝だぞ。起きろっての。な、何ようるさい。朝っぱらからなんのよ。いや、それがさ、霊夢が大変なんだよ。昨日あいつは確か賽銭箱を誰かに盗まれたとか言ってあちこちを回っていたらしいんだけど、今日あいつの神社に行ってみたら、賽銭箱どころか霊夢のやつまでの姿がないんだよ。だから、あいつがよく行きそうなところまで行ったが、どこにもおらん。これは言いたくないが、誘拐されたか、神隠しにあったんじゃねえのか。はぁ、霊夢さんがそんなことに巻き込まれるとは。よもや異変があったような感じでもないし、まして青空横丁で怪事件とかが起きているわけじゃない。それに今朝の新聞にも話題となってないんでしょう。だったら小規模な事件かもしんないわね。まあ、つまりそれな。とにかくもう賽銭箱もなくなった、霊夢もなくなった、じゃなくていきなり行方をくらました。これはこのまま放置するわけにはいかんぜ。ほら、小石、早速調査するとしよう。もう、しょうがないわね。で、犯人の隠れ家はどこなの？それが居場所特定まではいかねえべよ。霊夢がいなくなっただけしかわからん。はぁ、そんな不確かな情報の中で犯人を特定するのね。まったくアンポンタンだな。ま、そう嘆きなよマリサ。私も愚かでもないんだから。ま、今の時代は便利になったものよね。ミッションラウンド2からもらった便利なものがあるからこれを利用するわね。そりゃなんだ？これはね、耳につけると恐ろしいほどに聴覚が優れてしまうの。例えば遠い場所の風の音とかも聞こえてしまうの。となると、これでどこに何があるかも音で伝って分かってしまうのよ。すごく便利でしょ。は、和平？そんなもんがあるんだな。なんかうさんくさいものだな。まあまあ、使ってみないにしろわからない。これで霊夢さんの居場所をキャッチできればいいのだけど。お。どうやら、案外近所みたいよ。どうやら霊夢さんは本当に誘拐されているみたいで、今は誰かさんの家で監禁されているみたいなの。事件じゃねえか。お賽銭箱が盗まれた。霊夢がさらわれた。待てよ。これって犯人こそが同一人物なんじゃねえか。それもそうだね。まあ、こうしても霊夢さんは監禁されているし、犯人こそ霊夢さんに何をしようとわからない。霊夢さんがもしかしたら殺められる事態になると、とてもじゃないけどのんびりする暇はない。マリサ、霊夢さんを助けに行こうか。わーったぜ。しかし誰かさんの家って言われても場所はどこだ？場所がわかんなきゃいけねえだろ。今確認したらあんたの隣の家っぽい。ふっふ、お賽銭箱も2個も引っ取られた。あとはあの神社を始末するのみ。あんな神社を乗っ取れば幻想入りできる。これで僕もハーレム。ぐへへへ。ちょっと何するのよ。お賽銭箱を取っただけじゃなくて、この私を誘拐して監禁するなんてどういうこと？頭おかしいんじゃないの？うるさいな。君は黙ってろよ。僕はもうそろそろ幻想入りを果たす時が来るんだ。僕の夢をぶち壊さないでくれよ。ま、君を僕のお嫁さんにもしてやろうかな。そんなの絶対嫌よ。そんなことより話しなさい。私の神社を乗っ取るなんて許さないから。はははは、監禁されてるくせに生意気な見込め。まあ、僕が幻想入りすれば全てが終わる。こんな腐れ切った世界とおさらばできるんだ。なはは、だからだ、このお賽銭箱は僕のお金でもあるんだよ。もう、それは私のお金。じゃなくて神社の。マジで許さないわよ。まったく、口の利けない巫女だな。そんなに僕を怒らせたいのかい。ならこんなことしてあげるよ。え、ちょ、やめなさい。嫌だって。って、るでしょ？痛いな。ぐふふ、ちょっとお仕置きするだけなのにな。この変態、霊夢。助けに来てやったぞ。マリサに恋し、あんたたち。霊夢さん、大丈
士の力にかかれば犯人特定などたやすいものよ。さあ、犯人、出てらっしゃや。恋したんだぼ、僕の銃わわわわ。目の前にいる。恋したんまじまじ天津の天津、まじでハッスルイカ。パンデミアはハワハえ、もしかして私のこと？でへへへへへ、現存入りすれば恋したんと結婚できるでふふふふ。ねえ、恋したん、僕が未来の旦那さんだよ。ほら可愛いでしねえ。いやん、色の悪い手で触るな。情けないな。気色悪いって。でも恋しちゃんに言われるバトンなど甘いスイートな言葉にしか聞こえないでし。なるほど。つまりこいつは恋しの推しのようだな。確かにお前はロリコンに狙われそうな見た目してるし。誰がロリコンよ。悪いけど、幻想入りなんてさせないわ。そんなことしたら余計悪くなっちゃう。あなたが霊夢さんの神社を乗っ取るなんてことしたらね、幻想郷しての赤っ恥なのよ。だから、神社を乗っ取るだなんてことはしないでちょうだい。霊夢さんもお賽銭箱も返してもらうわよ。そんな、幻想入りすれば僕の願いが叶うのに。ああ、またつまらない現実を過ごせ。というのか。でも、恋したんに言われて幸せです。まあまあ、霊夢さんもお賽銭箱も無事で何よりです。霊夢さん、またこのような事件が起きないように神社周りはなるべく目を通してくださいね。あら、ありがとうね。本当は私がやるべきことなのに。やっぱらバナナに妖怪は助かるわー。誰がバナナだ。妖怪は失礼ですよ。